なんだよお前。やっぱ猫じゃないときつい。血が出てる。お前頭おかしいだろ。頭おかしいのはお前らの方だ。何？日の出はいつも頑張ってるんだから。何も知らないくせに適当なこと言ったら私が。脱げ。大丈夫か？大丈夫か。もう行こうぜ。ああ、うん。大丈夫。全然大丈夫だよ。心配してくれたんだ。まず保健室。これ全然大したことないし。行くぞ。